はい、ピースケでサクスやっていきますということで、本日からスタートでございます。デュエルスタディアムでございます。はい、で PSR 両方いないといけないんだよね。まあガチ走るならって感じですよね。2体だもんね。まあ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 、でも1体いればいいんじゃないですかね。はい、 300% ってでかすぎだよね。だからどんだけループさせたいんだイベでございます。はい、でガールズセレクションです。はい、これは何ごめん、うん、まあバレンタイン近いからかな、なんかそんな感じだと思います。はい、まあ、最近ループなんか乱用してますけど、うん、まああんま気にしなくていいかなと思います。はい、そうだね、まあほぼほぼ一緒かな、まあ、PSR がまあ確定じゃないのとバナーと2回あるっていう、まあ、ちょっと優しいか、アプリよりちょっと優しいループガチャみたいな感じですね。うん、はい、まあでも使わないよなこいつら、うん、使わないキャラはこうやって大放出するみたいです。はい、で遊戯王です。はい、まあ引ける人は引いた方がいいと思いますがっていう感じですかね。はい、ででででカロバ2個、カロバ2個ですね。はい、で今週寺道くんなんだよね、伝説の寺道。寺道くんも一時代気づいてますからね。なんか音楽が、俺は武藤遊戯、全然声違うなはい、勝利を収めてさまよっていうと、相場のレーダーで他のデュエリストの場所はすでに把握済みだ。なるほど、まあ倒しに行け的な感じかな。これやっぱあれだよね、北斗のやつだよね。わかりました。はい、でボーナスが俺今こんな感じ、まあワンループするとまあこうはなるって感じかな。で2ループ以上は、両 PSR は保証できないよって感じですかね。はい、で結構配るね、結構配る、まあまあまあ別にあのあのブラマジガールだけのパワーター手に入ればいいかなぐらいな感じだと思うので、うん、まあ、遊戯王好きな人は走るって感じでいいのかなっていうふうに思います。イベント中断とかあるね、だからやりたく、寺道欲しい人とかがやるのかな。基本やんなくないか。で、ランダム報酬多いなぁ。カロバあるけど、カロバあるけど、ほぼ出ないだろうな。はい、わかりました。で、次のデイリストまで1000メートル。飛距離なのこれ。あ、試合獲得ポイントか。あ、わかりました。だそうです。はい、ということで、まあ、今週もねまったりやっていきましょう。はい、ということでご視聴ありがとうございました。チャンネル登録とお願いします。バイバイ。